弓道やってる人ってみんな右利きなの？どういうこと？弓道に関して調べると、みんな同じ向きで弾いてるから、そういうものなのかなーって。なるほどね。はい、どうも、こんばんちは、ほえいのゆみです。今のやりとりのような、弓道って右利きの人も左利きの人もみんな同じ向きで弾かなきゃいけないのっていうような意味の質問って意外と多いんです。ということで、今回はこの件についてすっごいざっくりと話していくよ。はい、冒頭で話しました右利き左利きみんな同じ向きで弾かなければいけないのかという話ですが、そうです。同じ向きで弾いてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。いや、これではさすがにざっくりしすぎというものなので少しだけ説明していきますね。弓道というのは的中だけを追い求めた純粋な競技というだけではなく、武道や儀式として形式を重視するという側面もあります。そういう側面を考えると、定められた弾き方、作法を踏襲するということ自体に意味があることになりますね。現代でも道場で弓を引く際に、左側に的が来るような一般的な立ち方をすると、体の正面の位置に神棚や偉い人がいることが多いです。逆の向きで弾くということは、その偉い人にお尻を向けることになっちゃいますね。他の理由としては、道具が対応していないというのがあります。右手に装着する湯掛けを左手用に特注で作らなければいけないというのは、パッと想像できると思いますが、実は和弓というのは左向きで弾くのに適した形になっています。この画像を見てもらいましょう。弓の端部を伝えている弦が一直線なのに対して、弓が左側に湾曲しているのがわかりますか？ちょっとわかりやすくしてみますね。こうすることで、矢をまっすぐ飛ばしやすい仕組みになっているんですね。で、話を元に戻すと、こういったものまでいちいち逆にしていくという風に考えると、ちょっと手間ですよね。あとは最後に、弓道の試合に適用される競技規則、これに湯掛けは右手に装着することと記載されているので、試合に出る際にはこれに準ずるべきかなーって。まあ、この競技規則に関しては、左向きで弾く理由というよりは、左向きで弾くものという前提があって、そこから定義されているものだと思いますけど、現代においてはこれも理由の一つなのかなーって。さて、と、みんなが同じ向きで弾かなければいけない理由ということに関して説明してきましたが、世の中には逆向きで弾く人も少数、少しですがいるようです。それは身体的理由だったりとかいろいろなことがあるみたいですが、とはいえ、やっぱり主流というか基本的には左向きで弾くものではありますね。では、左利きの人は不利なのかというと、私はそうだとは思いません。弓の握り方というのはなかなか奥が深いもので、ちゃんとできるようになるには苦労する手は相当います。いるんですよ。いるんですよ。そんな中、左利きの人なら多少左手の扱いに慣れているわけですし、
この握り方に対して優位に働くんじゃないかなと思ったりします。個人的な意見ですけどね。弓道ってこう、ぐーっと引くじゃないですか。左右アンバランスな引き方のようにも見えますけど、それをひっくりきて、こう、ぐっとね、ぐ手が重要に思われる方も多いと思いますが、実は左右、右左、左右のバランスを取るのが重要で、右も左もそれぞれにいっぱい重要なことがあります。なので、左利きの人は、それはそれでいいことなんだと思います。さて、最後は少し話題が逸れちゃったけど、今回の話はここまで。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。